ハロー、こんにちは、大家好。なるです。今回は友達と韓国旅行に来ています。今回は日本の友達と韓国のホテルで韓国の夜食を食べながら日本の文化についてちょっと語ろうと思います。よろしくお願いします。今回のテーマは日本の会社についてです。私は日本でアルバイトとしてでしか働いたことがないので、日本の会社についてあまり知らないんですが、今回は日本の会社で働いている会社員の日本の友達が一緒にいるのでいろいろ質問をしながら話したいと思います。イェイ。夜食食べようか。はい。今回の飲み物はこちら。あとはデレンキンパ、韓国の海苔巻き。セブンイレブンです。セブンイレブンのが美味しいらしいです。あとはチキン食べながら話します。いただきます。잘 먹겠습니다。ツナキムチキンパ。はい、じゃあ本題に入ろう。まずはどんな会社で働いていますか？ IT 系の会社でアプリの開発と販売を行っている会社に勤めてます。営業職です。会社の規模は50人ぐらい。まだベンチャーの方ですね。中小企業というものです。働く時間はどのくらい？少し一般的な企業より遅めで、10時から19時まで、月曜日から金曜日まで、土日祝は休みです。リモートワークはなし？一般社員は週3リモート、ハイブリッドワーク。ハイブリッドワークっていうの？そうへえ。出社もしてテレワークもできるよっていう。それは自分で選べるの？テレワークがいいとか。選べないね。一応決まりで、ただこの曜日に出社したいっていうのは選べる。さとまはリモート週 3？ いや、一応管理職なので、全出社。全出社？大変だね。大変よ。リモート慣れちゃうとね、出社するのはね大変よね。リモートいいよね。私もうちでパソコンだけで仕事してるけど、めっちゃいい。ちなみに出勤時間はどのぐらいなの？15分とかかな。歩くのと地下鉄込みで15分ぐらい。近いですね。そうだね、近い方だね。家賃補助が福利厚生であるから、それを使ってます。福利厚生についても聞きたくて、私結構台湾の学生さんとか香港の学生さんがいるからその人たちと話すんだけど、家賃補助の福利厚生があるって他の国の学生から聞いたことがない。だから家賃補助は日本特有なのかな、わからないけど、日本の会社の福利厚生で家賃補助ってそんなに珍しくない珍しくないね。うちの会社はどちらかというとグローバルなんですよね。外国籍の人と日本国籍の人が半々ぐらい、なんで外国の方も家賃補助使えるし、そこはみんなありがたいって言ってますね。家賃補助は全額なの？それとも何割か？3万円まで。3万円出してくれるの？じゃあ例えば、8万円のうちを借りたとしたら、その8万円の中の3万円を会社が出してくれるってこと？そうなんだ。ただ決められてる、何キロ圏内に住んでる人限定。じゃあ好きで遠くに住んでる人は出してもらえないってこと？へえ、そういう条件あるんだ。いいね。家賃補助って大きいよね。でかいね。でかい。いいな。他にはなんかいい福利厚生はあるんでしょうか？どんどん勉強してほしいっていうのが、会社の方針としてあるから、資格の本とか買ったりするやつも補助が出るのもあるし、あとはうちの会社はプレミアムフライデーっていうのがあって、毎月最終日の金曜日だけ1時間早く上がれるっていう。それは本当にみんな1時間早く上がるの？上がる。みんなね1時間早めに上がる。もう逆に残業しないでくださいみたいな、そういう感じ。
それは面白いね。プレミアムフライデー。なかなかねないと思う。うんうんうん。普段はどうなの？残業は？普段ね、ほぼほぼない。私の学生さんもよく言うんだけど、多分他の国の人は日本は残業が多いっていうイメージを持っていると思うけど、そうだね、佐藤の会社はないんだ。へえ。なんかね、みんな早く帰りましょう。へえ。グローバルな企業だから、海外の人とか特にもう早く仕事を終わらせて帰りたいっていう、だからもうみんなも時間内にちゃんと仕事を終わらせて帰りましょうと。それいいね、効率がいいよね、そっちの方が。集中できるしね、生産性が上がるね。そう、残業ってあまり良くない文化だと思う、もし日本で働きたいと思っている人は、こういうねグローバルな会社を選ぶといいかもしれない。じゃあ次、福利厚生の一つの有給休暇について。1年で有給はどれぐらいあるんですか？最初は11日、それって普通なの？普通？多分そっから2日とか3日ずつぐらいで増えていく。一般的なイメージだとあんまり有給ってバンバン取れない印象あると思うんだけど、うちの会社はね、逆にみんな取るんだよね。どんどん取ってくださいっていう。プライベートも充実してこそいい仕事ができるっていう、いい会社だね。そう、なんか私が思ってた日本の会社と全然、イメージが違う。違うかもね、上の方も海外の方なので、そういう考えが強いんです。じゃあ佐藤もバンバン有給取ってる？そう、今回の韓国旅行も有給を取ったそうです。あとはね、時間給っていうものがね、出始めて最近1時間単位で休みが取れるっていう。例えば、昨日ちょっと旅行で疲れちゃって次の日朝早くから出社きついなっていう時は、例えば朝1時間有給取って11時から出勤。それは働いたってことになるんだよね。ちなみにその有給はこう連続して取れるものなの？私の学生さんとかはね、1週間もう有給を使って海外に遊び行く、台湾に結婚休暇みたいなものがあるらしくて、あるの？ある。あるんだ、私ないと思ってた。そう、なんか結婚休暇だからハネムーン休暇みたいなものがあるらしくて、それプラス有給で1ヶ月ぐらい休んだらしいの。1ヶ月全部休みを取って海外旅行に行った、みたいな学生さんの話を聞いたことがあるのね、そういう風にこう一気に取れるもんなの？一般的にはあんまり取れないと思うんだけど、うちの会社はタスクの調整ができてれば別に取っていいよっていう感じ。それはさ、有給取る時に、システム的に制度的にはそう取っていいことになってるでしょ、でもこう上司の圧とか周りの人からの目線とかで取りにくいみたいなのはないの？若干あるね。新人で入った時はやっぱり取りづらいというかのはあるけど、でも、会社にもよると思うけど、上の人が取る会社だったら下の人も取りやすいと思うし、だから自分の会社はそういう感じ。上の人も休む時は休むから下の人も早めに取りなみたいな。やっぱ上の人がね、いい人だと、そうだね、会社全体の雰囲気も良くなるよね。今の会社がいくつ目？2社目。2社目、そうだよね、2社目だよね、これも台湾とか香港の学生さんと話してて、日本でちょっと違うなと思ったのが、日本は結構一つの会社にずっといるのが普通、年功序列っていう会社にいればいるほどお給料とか待遇とか良くなること、能力とかあんまり関係ないんだよね。関係ない。本当に年数が大事みたいな、その年功序列の制度が日本にまだ結構あるよね。そう、あって、一回会社に入ったらなかなかこう辞めない方がいいみたいな制度が日本にはあるんだよね、昔から、台湾とか香港だと結構ね、2年3年で辞める人いるの。3年そこで働いて、
もっとこういいお給料、いい待遇をしてもらえるところを探して、もう3年で辞めて次、3年で辞めて次みたいな、が結構あるの。そう、佐藤は2社目でしょ、1社目を辞める時どういう理由かも聞きたいし、なんか辞めにくかったとかそういうのがあったら聞きたい。辞めた理由は、前の職場はちょっとお堅い仕事だったから、新入社員で入って新卒で入って、毎日勉強、試験、プライベートがもうほとんどなかったんですよね。なのでもう全然他の友達は遊んでるのに、自分はひたすら勉強っていうので、もう息苦しくなってきて、でもう少し自由に働ける環境がないかなと思って転職を決意したんですよ。それ1社目が何年？半年ぐらい。半年ぐらいの時、で日本で言ったら、そのさっき言った、ずっと同じ企業にいるっていうことが、ある意味暗黙のルールね、暗黙のルールだね、あれは。があるから、やっぱり早期退職ってなると辞めづらい雰囲気はあったけど、でも我慢してね、自分の人生棒に振るのもちょっと嫌だなと思って、だから東京に行こうっていうことで。でも転職してね、やっぱ良かったと思うよ、すごい。これ日本人の人が見てるかわからないけど、自分に合わないと思ったら本当にやめていいと思う、他にも選択肢はいっぱいあるもんね、転職を進めるわけじゃないけど、無理して居続けるより自分に合う会社を選んで行った方が、その後の人生は豊かになるね。いいよね、自分絶対会社員合わないだろうなと思ったから、人と働いたり、上司っていう存在とか、上下関係の年功序列みたいな制度が好きじゃなかったから、今の日本語の先生っていう仕事を選んで、フリーランスでやって生きていけるから生きているから。日本って結構型にはめたがるじゃない、だからそういうのは突き破ろう。日本の企業だとやっぱ人間関係が一番多いと思うよ、ストレスの原因だったりとか、だからその会社の雰囲気とかも見た方がいいよね。やっぱ人間関係は大事ですね。でもその会社に入る前に分かるの、その雰囲気みたいな。自分は、ホームページとかもそうだけど、面接の時になんとなく分かった。面接してくれた人の感じとか、あとは働いてる感じの雰囲気どんなですかっていう質問をしたりして、で事前に見極めるじゃないけど、ちょっとそういう感じの突っ込んだ質問を入れて。見極めるの大切だよね。例えばこれから日本で働きたいって思っている外国の人、これ日本語が上手な人は見極められると思うけど、そうじゃない人はなかなかね、見極められないからね。でもね、やっぱりね、人間関係のとこはそうだけど、仕事終わりに飲み会とか、やっぱ日本の企業多いじゃない、お堅い企業ほど多い。そうなんだ。イメージ、自分の周りとか、これ言ったらあれなんかわかんないけど、保険とか金融とか、証券会社とか、そういうところの方が結構飲み会、しきたりじゃないけどね、そういうのも多い。行事とかありそうです、なんか下の人が全部セッティングして、なんか予約してとか、日本のちょっと部活っぽいよね。そうそう、お酒配ってとか、そうそうそう、お酒配って、場所取りしてみたいな。へえ、ないの佐藤も会社で。ベンチャーでも分かれるとは思うんだけど、結構会社全員でっていうよりかは仲いい人同士でとかが多いかな。それだったらね、断ってもね、別にじゃあまた今度ねってなるからいいよね。そういう強制されるっていうようなことはあんまりない会社だから、そこも働きやすいところではあるかな。いいね、里間の会社働きやすいですよ、どうぞどうぞ。あと夏休みが長い。そう、これも日本の文化。日本ってほらお盆、8月に
その亡くなった親戚とか家族があの世から帰ってくるというお盆の時期があるんだよね、でそのお盆はだいたい1週間ぐらいそうだね、その会社が休みになるんだよね、うん、観光とかレストランの人は休みにならないけど、本当オフィスワーカー、オフィスワークの人はその時期休みになるんですよ、いいね。私これがないから羨ましい。あーそっかそうこれが普通は1週間ぐらい、普通は1週間ぐらいで佐藤の会社は2週間おぐらい。いいね。でそれでお給料は同じでしょ。同じ魅力ぜひです。あれも聞きたいと思った。ボーナス聞いてもいい、はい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 、これも台湾かな、台湾の学生さんから聞いた話だと、台湾のボーナスは1年に1回なの、でも多分同じかな、お給料の2倍か3倍ぐらいを一気にもらえる感じ、日本は佐藤の会社は自分のところは、去年までは年2回、夏冬の2回支給だったんだけど、今年から冬のボーナスを毎月の給料に上乗せして分割で、でだから月の給料は増える分、ね、その分で夏に1回。じゃあ総額は変わらないけどそう払い方がちょっと変わったっていう感じ、へえ。あんまりないのかな、初めて聞いたその制度は。一般的には年2回かな、8月12月。そうだよね、そう私ボーナスもないからね羨ましいの。最後に日本に来て働きたいっていう人も結構いるのね。その人たちに何かアドバイスとか注意した方がいいよというところがあれば。会社によると思うけど、ある程度の日本のマナー、挨拶とか、そういうところはちゃんとある程度できるようにしておいて、日本だと新しく入ってきた人が積極的に動いて当たり前みたいな考え方はどっかであるから、目を配るというか、周りを見ることが結構重要かも。外国だと結構個人個人、自分がこの仕事をできてれば OK、これも私のイメージなんだけどみたいな感じだけど、日本だと会社全体でチーム一緒に、みたいな感じ。そうだね、どちらかというと、その人間関係とかチームワークとかが日本の会社では大事なのかな、それを人間関係を良くするためのこの挨拶とかが大事ってことだよね、そうだそうです、これから日本の会社で働きたい人頑張ってください。ファイティンファイティン。じゃあ今日の動画はここまで。さとまありがとうございます、もし何か知りたい日本の文化や聞きたいことなどがあったらぜひコメント欄で教えてください。また話したいと思います。最後まで見てくれてありがとうございます。また次の動画で。じゃあねー。